私の名前は薬剤戦士オーガマン。世界中の人々の健康を守るために戦う正義のヒーローだ。私のパワーは、パンチ力、キック力、つまり最強だ。しかしそれもこれも健康な体があるからなんだ。みんなも私のような健康ヒーローになりたくないかい？今日は特別にとっておきの必殺技を教えてあげよう。では必殺、まずはみんなのお手手を見てみよう。何か見えるかな？何も見えないよね。だけどお手手には小さな悪者がたくさんいるんだ。悪者です。君のお手手すんごい汚れてるね。暴れちゃうよ。この悪者は目や鼻、口からみんなの体に入って悪さをするんだ。お腹痛くしてやろうか、頭も痛くさせちゃおうかな。まずい、このままでは病気になってしまう。みんな、この悪者をやっつける方法がわかるかな？そうだ、お手手をしっかり洗うことだ。必殺手洗い。みんなもその場で真似っこしよう。まず最初にお手手を水で濡らすよ。はーい。しっかり濡らすんだ。次に石鹸やハンドソープをお手手につけ、しっかり泡立てよう。まずは手のひら、よーくこするんだ。ゴシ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 、いいぞ。次は手の甲だ。手のひらの反対のことだ。ゴシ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 、その調子だ。指の間もしっかりスリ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 。親指を握ってくるくるしよう。反対もしっかりくるくる。次に片方の手を猫さんの手にしてみよう。手のひらに乗せてゴシゴシ。反対もやるぞ。手首もしっかり洗うことが大事なんだ。くるくる。最後に泡をきれいに流してしっかりお手手を拭こう。お洋服でこっそり拭くんじゃないぞ。うん、ピカピカ、大成功だ。みんなできたかな？よし、必殺手洗いは完璧だ。だが悪者はお口や喉にもいるんだ。みんな、この悪者をやっつける方法がわかるかな？そうだ、しっかりうがいをすることだ。必殺うがい、やってみよう。まず水を口に含むぞ。うっかり飲んでしまわないように注意だ。そしてお口の中でブクブクしよう。水を吐き出すときは周りに飛び散らないよう頭を低く下げてゆっくり吐き出そう。今のがブクブクうがいだ。しかしこれだけではまだ悪者をやっつけることができないんだ。次はガラガラうがいだ。水を口に含んだら飲み込まないように気をつけて上を見よう。そして上に向かってガラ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 。水を吐き出すときはしっかり口を閉じて下を向こう。頭を低く下げてゆっくり吐き出そう。ガラガラうがい、みんなできたかな？あー、手を洗ったな。綺麗なところにはいられないんです。あ、
れ、うがいしちゃったの？まだ悪さしてないのに。あれ、外から帰った時は手洗い、うがい、この必殺技でみんなも健康ヒーローになろう。よし、これで君も健康ヒーローだと言いたいのだが、今日教えたことをやっても病気になってしまうこともあるんだ。それは私、大釜も同じだ。だが大丈夫、病気になった時のためにこれがある。じゃん、お薬だ。お医者さんの言うことを守ってお薬を飲めば病気を治すことができるんだ。え、お薬は苦くて美味しくないから嫌い？はっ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 は。大丈夫、そんなみんなのためにお薬を美味しく飲むことができるゼリーもあるんだ。え、ついお薬を飲み忘れちゃうこともある？はっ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 は。そんなみんなのためにお薬を飲み忘れないようにお手伝いしてくれるアイテムがあるんだ。薬育手帳だ。薬育手帳とは薬を飲むときに役立つアイテムなんだ。病気になったときもらえるお薬は飲む回数や量がきちんと決められているんだ。お薬をもらったら飲む時間、量を家族のみんなとチェック。お薬を飲む時間がバトルの時だ。正しく飲んで悪者を倒すんだ。そして君が家族の元気な生活を守るヒーローになるんだ。お父さん、お母さん、おじいちゃん、おばあちゃん、みんなのお薬の飲み忘れを君がチェック。家族の健康を守るのは君だ。許して。そして最後に、参りました。病気になったら薬飲んで寝ろ。